誰が勝手に力を解放していいって許可したんだ。任せろエンマ。よっ任せてくれ。行くぞ。よっ任せろ。任せてくれ。よっそれすんな。任せろ。この感じ。行くぞ。やっと見えたか、てめえの敗北が。よそ見すんな。行くよ。行くよ。地獄。エンマ。
くがはっ青に才が最後までご視聴いただきありがとうございました。トリクルのことがもっと好きに楽しくなるような動画投稿をしていきますので、気になった方や応援してくださる方がいましたら、この機会にチャンネル登録、高評価してくれると嬉しいです。また、動画のリクエストも Twitter の DM、コメントにてお待ちしております。ということで、今回の動画はこの辺で、また次の動画でお会いしましょう。それでは。